左手に石田城が見えます、これ石垣はすごいですね。いや立派ですよね。学生さんが通ってますね。そうなんです。この中に五島高校があるんですよ。ここは校門みたいなものですか、はい、じゃあそうですね、すごいところにあります、はい、頑張っている若者がいますので、はいはい、ちょっと行ってみましょう。飛んでる。うわヒュンヒュン行ってますね。音がすごい。すごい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 。ああ向かってくる。これはいわゆる、はい、ドローンです。ドローンですかやっぱり。高校でドローンってどういうこと？ね、ちょっと学校の授業でドローンを使った活性化を行ってて、五トンっていう。五トン。五トン。五トン。あドローンと五トンを掛け合わせて五トン。五トーンは3年生の福島くんとひるきくん、中村くんの3人のチーム。総合学習の授業で始めたドローンを活用し、島の問題に取り組んでいます。五島の、海っていうのが僕たちの一つのテーマになってて、多分数十年前から五島の海にはその海洋ゴミっていういっぱいゴミが漂着してたんだと思うんですけど、そのことを僕たちはもうつい最近知って、自分たちでゴミを拾うのもいいと思うんですけど、それでは根本的解決にならないっていうことで注目を浴びて、みんなに知って啓発運動をしようっていう。3人が思いついたのは島でのドローンレースの開催。目的は大会を開くことで注目を集め、海洋ゴミの問題を訴えることでした。費用はクラウドファンディングを利用、島の内外から100万円を超える資金が集まりました。そして今年5月に島でのドローンレースを実現しました。レースには全国から多くの参加者が集まり、地域の人や市役所などの協力を得て、撮影コンテストや講演会も開かれました。そうですね、今そのドローンのイベントを開いたときはとても大盛況で、いろんな方に注目していただいて、その海洋ゴミの問題も少しは気に留めてもらえたかなと思います。これをどれだけこう多くの人、もっと多くの人に伝えていけるかっていうのも大事かなと思って頑張ろうと思います。やっぱりずっと続けていくっていうことが大切だと思っているので、1、2年生もいるので、その中で引き継いでいけたらいいなと思います。どんどんもっともっとよくよくしていくっていう、五島高校で、五島高校で、五島高校でそれをね、せっかくなので、上野さんもドローン体験をさせてもらうことに。また、これで上げるのがこれですよね。左少しずつ。すごいすごいすごい。上野さん、ずっとまっすぐ行っちゃってるよ。上野さん、もうちょっと高さ上げないと。上野さん、もうちょっと高、あ、でも、おお、すごい、素晴らしい。すごい。あ、カメラマンに向かっていくよ、上野さん。ちょっとスタッフに向かっていってます。よし、おお、すごい、すごい、すごい。あ、ちょっと石垣、石垣にぶつからないで、ぶつか、おお、ギリギリ、おお、ああ。ちょっとやぶの草むらに突っ込んでしまった。面白い。いかにですよね。いや、うまい、うまい。本当ですか。うまいです。やった。入ろうかな。人と出会えるし、もうなんかいろんなコミュニティができたっていうのがすごくでかくて、このドローンとかに限らずに、いろんな分野からでもなんかそういう地域を活性化するみたいなことをやっていきたいなと思ってですね、これに加えてどんどんやっていけたらなと思います。このまま友情はつながるわけでしょうから、いろんなことがもっとできるかもしれませんね、将来の五島が楽しみです。五島でふるさとの海をきれいに。 Thank you 長崎。